Ah, il est 6 heures, qu'est-ce que je fais de ma vie? やるしかねえか。オラの戦術だ。俺を使う。何このウリ油断ならんぞ。貴様のエネルギー本気で来るんだ。任せてもらおう。貴様のエネルギーお前の力はそんなもの。好き勝手には。さあカチンコチン。うっとうしいやつだ。